はい、どうも。今日は2019年3月の14日0時37分です。よろしくお願いします。まったり枠です。はい、ごましょうさんはどつ。はい、ケンケンさん、お疲れ様。はい、お茶ありがとう。コンティニューコイン欲しいですね。もしよかったらコンティニューコインお願いします。腹減ったな。なんか食おうか。腹減ったな。お腹すいたな。なんかおいしいご飯紹介しよう。何食べよう。さっき聞いたイメージだけで走る少女描いてる。いいね。久しぶりにこんな感じのタッチで描いた。楽しい。全力で走る女の子って可愛いよね。少女が走ってる絵結構好きなんだよね。汗かいてる女の子好きなんだよね。全力の女の子はかっこいい。お腹すいたな。何食べよう。なんかおすすめありますか？DM してみたけど多分想像と嘘。DM くれたの？ちょっと待って、DM 確認するわ。あ、来た。もっと全力。じゃあ女子高生 JK だから、もっと全力だよ。もっと全力。もっと前傾姿勢だね。もっと前傾姿勢で。もっと、もっともっと全力で走らないと。
暇や。空いたよ。何食べようかな。近くに24時間やってるつけ麺のラーメン屋とかねえかな。ラーメン食いたいな。検索しよう。営業終了か。暇だなあ、なんか。うさたん、こんばんは。風船ありがとコンビニのつけ麺の方がうまかったりするかな、この時間やってるつけ麺屋とかより。セブンイレブンのつけ麺結構頑張ってるんだよね。はい、わかつ。それね、うざい。リスナーを知らん。キツネのリスナーに聞いて。あと、鶴ね、プロフィール更新したから、配信のルール変わったからよく読んどいて。即風呂だから。うざがらみは即風呂だから。奥風呂。それが嫌だったら狐枠の時に来てください。
はい、ブロックです。さよなら。うざがらみの意味が分かんないんだろうね。何食おうかな。帰ったな。何食おうかな。走ってる女の子、いちごパンツ。いちごのパンツは嫌だな。普通のパンツがいいな。ノーマルがいいな。いちごのパンツは嫌だ。いちごのパンツを履いてるやつに可愛いやつはいないと思ってる、俺は。可愛い女はイチゴパンツ履かない。
なんかな、遊び友達が欲しいな。毎日食べ物を食べる。なんかご飯作る？それとも。なんかご飯作る？和風クッキングする。お金ないんだ。何食おうか。野菜？もうたこ焼き飽きたしな。え、なにこれ？ G-Force で PC 出たの？え、なにこれ？なにこれ？ G-Force ゲーミング PC 出てる。え、これいいんじゃね？ゲーミングノート PC。え？いいんじゃない？これゲーミングノート PC。 話す必要がないんだよ、動物は。お腹すいたな。何食べる？何食べる？牛すじカレーいいじゃん。どこで売ってる？何それ、牛すじカレーいいじゃん。
牛すじカレーってどこで売ってる？いいな。スーパー、牛すじ、めんどいな。モイスト、惜しい、惜しい。めんどくせえな。ゲッシャルト崩壊してたね。どうしよっかな。そうなんだよね、人間ってしゃべる猿なんだよね。いいとこつくね。そうなんだよ、人間ってただのしゃべる猿なんだよ。炊飯器で煮込むと楽にできる。ああ、何食べようかにゃ。どうしよう。給食ってだからいい制度なんだよね。勝手にプロが作ってくれて、勝手に栄養価を考えてくれて、完璧な料理が出るって。一般市民にも給食制度を採用してもらいたいよね。すごくいい制度なの、給食。給食というシステム。給食食べてえな。給食、ランチがそれに該当するんだけどね。サラリーマンでごった返すから嫌なんだよね。パチ行ってきたよ。30分で2万買ったよ。500円で2万に、500円が2万になって、全然面白くなかった。座って、速攻入って、で、すぐ出て配信つけた。え？負けたの？って、早くね？って言われて。いや、なんだろう、もうすぐやめたわ、つって。いや、一生やらないっていうか、たまにできた暇があったから、せっかくだからあれしようと思ったけど、お風呂なう。お風呂から見てんだ。まあさすがにね、残り2時間で2万円勝ってる状態で打たないでしょう、刑事は。どんだけ引き継えんだよな、引き戻したらね。さすがにやめるしかない選択でしょ。お風呂で絵描いてんの？変態じゃん。パチ枠切ってたから他に見る枠なかったから配信してた。あ、そうだったんだ。何食おうかな。え、カオス今暇？
なんか遊ばない？超暇で退屈なんだけど、カオス遊ばない？ T シャツ受け取りに行く。買いに行きたい。カオスの T シャツを買いに行きながら、飯食わない、飯。寝るも。超退屈なんだけど。寝るか。暇だな。まあ、電車ないよね。これかわいいね。僕話せる僕人間ってこれいいね。白飛びしちゃうな。セブンイレブン、ファミリーマート、ローソンばっかりだからな。なんかパパッと作れてうまいものってなんかあるかな。パパッと作れてうまいもの。スープはいいや。おにぎり、あっ、おにぎりいいとこついてんな。おにぎりいいじゃん。米炊くのがめんどくせえな。あ、おにぎりか。おにぎりか。いいね。米炊くか。うわ、おにぎり食いて、おむすび食いて、自分の。すげえうまいんだよ、俺のおむすび。マジで俺のおむすびは世界一だからな。いや、おむすび作ろうかな。いや、炊き方が大事。海苔ある。炊くか、米。炊くか。おむすびいいな。うまいよな。おむすび作ろうかな、じゃあ。あ、でも腹ペコで1時間半も待てない。炊くのに1時間半も待てない。いや、待てない。パパッと食いたい。いやー、お米が一番でしょう。コンビニ行くか。いや、ソウルフードだよね、おむすびは。なんかね、嫌なんで、早炊きっていう概念が苦手なんだよな、俺。あと、俺、90分炊きなんだけど、1時間米浸さないと嫌なの。ふっくら炊き上げたいの、美味しく。こだわりが、米に対するこだわりが強くて、まずい米食えないんだよね。1時間浸して冬場、夏場は30分。で、ゆっくりじんわり炊く。で、鍋炊きの米うまいんだよ、俺の。ふわ、こ、芯があって、弾力があって、マジで、よだれ出てきた。
俺の米はうまいよ。だから料理屋が、定食屋で米まずいのね、許せないんだよね。何やろっかな。あ、玄米はもっと時間かかるね。最近麦飯してるけど俺。玄米で食ってんだ。いいね。玄米は栄養価高いかな。玄米時間かかるね。コンビニ行くか。コンビニの飯うまいんだけどジャンクなんだよな。トイレ行ってくるね。ただいまー。リゾットね。コンビニ飯、なんだろう、多分添加物が一緒なんだろうな、同じ味なんだろうな。うまいもん食いて。夜中やってるデリバリーとかあるのかな。やってるデリバリーとかあんのかな。新宿ありそうだよね。なんかでもデリバリーもな。だったらオリジン弁当行った方がいいだろうし。はい、若手。こんばんは。何食おう。今日暇。パチンコ屋で暇つぶそうと思っても暇。全然不完全燃焼。俺は今日なんかはっちゃけたい気分なんだよね。なんかわーってなりたいね。わーとかお弁当屋さんのデリバリー、あんのかな、使ったことねえな。今日パチンコ行ったら、パチンコ行ったけど30分しか行ってないね。またってなんだよ。めちゃめちゃ久々に行ったよ。俺ギャンブル好きだよ。昔から好きだよ。久々行ったけど500円が30分で2万になったね。全然楽しめなかった。全然楽しめなかったよ。すぐ終わった。もっと苦戦しないといけないね。パチンコはドラマだから、紆余曲折あって勝つか負けるかが一番楽しい。俺若者じゃないもん。音途切れる？嘘。音途切れる？
いや、別に普通だと思うけどな。なんか電波悪いんじゃないの？あ、ケンタッキーも食いたい気がする。ケンタッキー食いたい。新宿にケンタッキーあるかな？こんな時間にケンタッキーか。切れる？マジで？なんでだ？今も切れてるかな？マジか。あ、切れた。すまん。ちょっと原因不明だわ。なんだろう。ちょっと原因不明です。一瞬途切れた。ありがとう。気のせい。何食べよう。もう何食べるか悩むほど時間の無駄ねえかんな、本当に。すげえ無駄。あ、腹ゲルゲル言い出したよ。猿は人に教えたことを話さなかった。ただ人は忘れた。つけ麺かな。セブンイレブンつけ麺かな。あー、彼女欲しい。あー、彼女欲しい、マジで。彼女ができない。こんばんは。
れ。求める年齢層が高すぎる、自由になりたい時あるよね。あ、家庭持ってるんだ。いや、まあないものねだりでしょ、それは。なんかおなかが空いて、おなかが空いて、手作りご飯が食べたいな。手作りご飯、ラーメン、つけ麺、僕、イケメン。携帯配信に行け。